収穫人たちはスペイン、カタルーニャの国家である。19世紀後半からカタルーニャの人々はカタルーニャの国家として非公式に歌ってきた。1993年2月25日、カタルーニャ自治州議会は公式に収穫人たちを国家に制定した。この歌はスペインの圧政に対して起きた1640年の収穫人戦争時に生まれた。 現在の歌詞は1882年に発表された文献学者マヌエル・ミラーのローマンサーをコットロンに収められていた17世紀のロマンセを元として1899年にエミリー・グアニャベントが創作したロマンセの詩もグアニャベントの歌詞もどちらも民衆に広まったしかし現在の歌詞は作詞者グアニャベントの政治的な意図が強い音楽は 古くから歌い継がれてきた民謡のメロディーをもとに、フランセスク・アリオが作曲したものである。また、2017年に独立を宣言した、カタルーニャ共和国の国歌としても歌われている。ロス・シーン・バローズ・ナス・ヨナラス、キャタールナ、ジェン・リリダド・でキャタルナ、テックス・ト・デル・イムのナシオナル・アーカイブド2008年10月21日、アット・ザ・ウェイ・バック・マシン、カタルーニャ語での動詞、セグ・ウェイムは、 聖画同士と語源が同じである。よって作物を借り取るように彼らは鎖を立つつもりなのである。ありがとうございます。